魔女殿、あ、男子寮裏手に過剰な氷の魔力反応が。なければ。会計記録の改ざんをしていた犯人を。犯人。私は何を。魔力が。おいおい、まずいんじゃないのか。おそらくあの状態は勝手に魔力を吸収し続けてしまう魔力過剰吸収体質。
いう人はマリコを放出してくれる魔道具を身につけてたりするんだけど、あのブローチ。確認しました。ブローチが周囲の魔力をあの方に供給しているようです。コストを多くしてる。なんとかしないと。そういうことなら俺様に任せな。ほぼ意識がないのに、よほど大切なものなのでしょうか。魔女殿、
あの威力の標準が一瞬で、しかもあの人間に防御血管を張って肉体を保護している。たった一人でこれだけの魔術を使っているのだとしたら、それはもうもらったのだ。父上に私はなのになぜあなたは認めてくれないのですか。お母様。
大事な。お見事です。もう大丈夫です。ブローチに保護術式を加えたので。そこまでしてやるのか？この体質は不便なことも多いけど、上手に付き合えば魔術師としては有利になるの。これを呪いだと思ってほしくなかったから。ネロ、アシュリー様をお願い。どうされたのですか？さっきのアシュリー様の様子、あれは魔力中毒よりも精神干渉を受けた人の症状に似てて。
モニコノート。門限はどうした？無許可の外出は認められそれ持ち出してどうするんですか？差し替えるつもりなら無駄です。私、目を通した資料の数字は全部覚えてるので。何を言ってるんだ。生徒会の会計記録はもうずいぶん前からめちゃくちゃでした。でも5年前からごまかし方が洗練され、着服される金額も大きくなってる。あなたが生徒会顧問に就任した年です。
魔術の研究には金がいるのだよ。アスターヘルズ、グニャダン、デメリオ、ラビオマル、ダルスタンハル魔術式メソン精神干渉。私の完璧な術式を味わうがいい。君は何も見なかった。いいかね。こんなの全然完璧じゃない。何？精神干渉魔術は複雑かつ緻密な魔術式の理解が必要です。こんな穴だらけの魔術式全然完璧じゃないです。私の魔術式を書き換えているのか？バカな！蝶の一つ一つが
魔術式だと。なぜお前なんかがこんな完璧な術式を。栄唱もなしに。まさかお前は。やめろ。やめてくれ。効果は24時間。あなたはの夢を見ます。
ちらは私がおそらくルイス殿が拷問尋問にかけて適切に処理するかと。無駄が無駄。一体どのような夢を